今日はね、あのファン感謝デー向けた、オレエボリューションのね、まあ、さっきね、取材もあったけど、ね、まあ、そんな取材より、こうやってね、映像で分かるように、ね、伝えるっていう、そこはもう今日第一。で、ここで青木と、ね、うちの番長が、見ろあれ。この塩崎がお前ど真ん中にあるポスターがムカつくんだよ。今日これに向かってね、いろいろやってやるっていう、そういう形。うちのスナイパーが撃ち抜いてくれますよ。あ、やっぱすげえな、これ狙ってんでしょ。すげえ、脇腹狙うっつって本当に脇腹いってるよ。すげえな。多分あの塩崎さん右の乳首が感じそうなんですよ。右乳首、そんな顔してないですか、ね、じゃあ右乳首付近、右乳首に感じさせましょう。あー、ちょっとずれた。あ、そうちょっとずれた。そうですね、殺意が見えません。これはすげえ、これじゃもだえさせられないですね。これで感じないです、正田さん。こいつ、じゃあ次、はい、佐藤番長、ちょっと、はい、ムカつくやつをちょっと、あのポスターにすげえ恨みあるやついるんで、蜂の巣にしていいですか。いいですか。八の巣でしょ、これ一番恨みの。よし、じゃあこう、ドアッと。お前、はい、この野郎、お前、はい、お前、俺、お前、穴だらけだよ、お前。いや、一番恨みのあるやつ撃っていいって言ったの。お前、ふざけんな、お前。え、いや、それ、いいって言ったの。お前、はい、なるほど、お前、いや、一番恨みのあるやつ、俺にお前、穴だらけしてどうすんだよ、お前。一番恨みのあるやつ。あ、お前、ふざけんじゃねえ、お前、なるほど、お前。いや、だって言われたと。もう許さないね。え、なん、え、脱げ、え、脱げ、お前、お前に、お前、バズーカの刑だよ。だって、一番恨みのあるやつ誰ですか。撃っていかけんの、お前、これ、お前。いいのか、お前。マジっすか。諏訪のマーが撃ち抜かれたんですよ。じゃあ、これが諏訪で。ダメですか。もう無駄だ、お前、もう許さない。いやダメですよ、そういうの。銃口してるわけじゃないですよ。お前にだけ。危ない怖い。これ正面は向けないですよ。おお、謝れ。正面向け、正面向けなさい。え、正面なんか絶対無理ですよ、これ。怖い。いや、無理すいません。あ、すいませんでした、すいませんでした。本当ごめんなさい。今回はこんぐらい勘弁したから。はい。ファン感謝デーで、はい、大暴れします。OK、バーでしたね。よし、じゃあ